今回紹介する名画はディエゴ・ベラスケスのラスメニーナスという作品です。スペインを代表する画家ベラスケスの作品を見ていきましょう。ベラスケスは17世紀バロック期に活躍したスペインの画家です。本作ラスメニーナスは後世の画家に全ての絵画の最高位に位置するものだと絶賛され、絵画の神学と称賛されたベラスケスの代表作です。タイトルのラスメニーナスとは宮廷の侍女たちという意味ですが、17世紀当時の作品目録では家族の肖像という名前でした。確かにこの絵には中央のマルガリータ王女を中心に女官や侍従たちが描かれていますね。この王女の年齢は当時5歳でした。王女の傍らにいる侍女たちや道化たちなど誰もが実在した人物であり、大きなカンバスの向こうに宮廷画家を務めるベラスケス本人も見えます。でもこれだけで家族というには物足りませんね。よく絵画を見渡してみると中央奥の鏡の中に2人の人物が立っているのです。この2人は王女マルガリータの両親、そしてフェリペ4世と王妃マリアナです。つまり肖像画を描かれる国王夫妻からの視点で描かれた作品であり、王族とその周囲を取り巻く宮廷の家族がこの絵の中には揃っているのです。この絵をしっかり見ないと見えてこない世界があるんですね。今回はベラスケスのラスメニーナスを紹介しました。次回はあの画家を一緒に見ていきましょう。それではまた次回の動画で。